共同通信によりますと、アメリカのトランプ大統領は中国からの輸入品に対する追加関税について想定以上に機能しているとツイッターに投稿し、自らの政策を評価しました。アメリカと中国が互いに幅広い製品に関税をかけ合うことで状況が悪化する懸念が強まる中、トランプ大統領は追加関税についてアメリカをより豊かにする、反対するのは愚か者だけだと述べました。その上で、それでも交渉に応じない国は関税で多大なお金を支払うことになる、いずれにせよ我々が勝つと訴え、引き続き強硬な通商政策を続ける考えを示しましたと。だからこれがトランプさんの大きな問題の一つでね、それはあんたは勝つでしょうと、はい、だから中間選挙とか場合によっては、はい、2年半ぐらい先の大統領選挙でひょっとしたら再選されるかもしれないけれども、しかしアメリカが勝ってよかったねって話じゃなくて、勝ったはずのアメリカが、敗者の中国や、はい、あるいは今強い円の第三国みたいな日本もみんな泥沼に、勝った人も一緒に落ちるっていうのが、今の現実の世界経済だから、好き嫌いの話じゃなくて、これだけ、人類の知恵を総動員して、運輸と通信を発達させてきたから、他のものを犠牲にしてでもやってきたから、自分だけは無事にいられる国なんていうのはこうないわけですよね。でその典型がアメリカなんですよ、はい、だからいずれにせよ我々は勝つ、そしてみんな死ぬって言ってるみたいなものでいや、ね、だから落としどころを作らなきゃいけないのに、その落としどころがない状態なんですよね、うん、で今までトランプさんの周りでこう辞めた人って、安全保障でクビになった人、あるいは外交でね、ティラソンさんもそうだったし、そういう人たちが目立っていますけれども、本当はその経済とかそういう面でもですね、異論を言う人をみんな切っちゃうんですよね、でこれがトランプさんの、これ多分直しようがないんだろうけど、最大最悪の欠点であって、耳の痛いことを言ってくれる人がいないっていうのは、これは下手すると中国共産党や朝鮮労働党のこと言えないですよ。還元っていうのはね、還元っていう言葉が、例えば日本の昔から政治を安定させるためにどれほど重要だったか、それはみんな、人間は本当は似たり寄ったりなんで、僕も含めて当たり前ですけど、失敗もすればたまにはうまくはまることもあるっていうだけのことですから、それは誰も変わんないんですよ。だからトランプさんだけ常に勝ち続けるっていうのは残念ながら不可能なんで、だからこれは今までの話をちょうどこう裏返しにしたように、はい、世界の不安を最終的には招くっていうことに今つながってるわけですよね。